で、何？タロット占いが終わったって？タロットって何？あんまり分かってないんだよね。でもめちゃ並んどるけどいいの？どうすんのこれ。ランダム性の観点と父親が面倒だったね。大アルカナカードの22枚でドロッパーを用いて占いたいと思います。はい。はい。まず占いたいことは何でしょうか。何でもいいのこれ。今後の配信人生はうまくいくでしょうか。ガチ。わかりました。まず占いたいことが頭に浮かべながら、お客様の目の前にはドロッパーの3つのうち1つだけを1回教えてください。どうしよう。恋人。後方にあるドロッパーを1回押して。もうすごい。わからんけどすごそう。どうなんこれ。占いたいことを頭に浮かべたまま、もう一度お客様の目の前にあるドロッパーの3つのうち1つだけで1回押して。配信人生うまくいきますか？やばそう。逆位置。どうなん？しばらくお待ちください。占いが出ました。怖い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 。やめてやめて。怖いって。まず、占いたいことの結果ですが、恋人というカードの正位置が出ました。はい。結果の他に何かあるのか？わあ、これは楽しい、無邪気、甘いムードを暗示しており、恋愛の始まりやあらゆる幸運の到来を意味します。まだ恋愛が始まったばっかりの心がときめく状態です。幸運をつかみに行くよりも、向こうからやってくることを感じられます。嬉しい。おいおいおい、嬉しいだろこれは。これからまだまだ来るってこと？配信人生？ボイボイボイ、ヒカキンさんとコラボこれ。ボイボイボイボボイボイボボイ。これから企業様から案件がたくさん来るからもしれません。おー、来ちゃー。任天堂さん待ってます。待ってます。いや、これはいつだかの占い野郎、占い師よりはいいよ、これは。信憑性あるよ、これは。あいつ、マジ、本当に。何が100万人いきますだよ。こっちの方がガチ感あるわ。次に対策ですが、愚者というカードの逆位置が出ました。対策だって、対策。これは無計画、不安定、愚かを暗示しており、
不老者の悪い面が出て意味のない行動やコロコロと変わる気分を示しています。軽率な行動や落ち着きのない無謀な契約願望を人の心もたらし、それが人から現実的な考えを奪っていくでしょう。結果的に行動は気まぐれになってしまい失敗。おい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 ダメな感じになってる。急にえ？案件も計画的に、ああ調子乗るなんてこと？無計画不安定愚か万事取りやばいだろ。軽率な行動や落ち着きのない無謀な計画や願望を人の心にもたらし、それが人から現実的な考えを奪っていくでしょう。結果的に行動は気まぐれになってしまい。おーいい、おーいい、過ごすシリーズのことかって。おーいい、やめてよやめてよ。見切り発車でいろいろやるなってことか、これ。青鬼のようにカレンダー形式で計画的に行っているため今のところうまくいくでしょう。ああ、よかった。あぶねあぶね、そう。ちゃんと決めよ。ちゃんと決めよ、やるのは。うん。決めるときはちゃんと決めよう。いかがだったでしょうか。今後の参考になったら幸いです。めっちゃおもろかったわ。やばすぎ、バロタ。ありがとうございました。おーい、ちょっと。ここガチですよ、皆さん、これ。ただ、これ、すごい。ここまで来るのに何時間かかんだ。